どうも皆様こんにちは。 DIY 素人一人でも鉄骨ガレージを建てれるのか第3話の時間です。今回も最終最後までお付き合いいただけると幸いです。
DIY 素人一人でも鉄骨ガレージを建てれるのかはまだまだ続きます。コメント、高評価、励みになりますので何卒よろしくお願いいたします。それでは皆様、次回の動画でお会いしましょう。